So, liebe Leute von heute, herzlichst willkommen zurück hier bei Infinity Strush Dragon Quest Adventure of Dai, wo wir kurz davor stehen. Moment, wieso Kapitel 6? Ja doch. Wo wir kurz davor stehen, Kapitel 6 abzuschließen. Allerdings müssen wir da vorher jetzt, noch eine kleine Spezialmission machen. Kampfkunstturnier des Königreich Romos, Spezialkampf Nummer 1. Als Gegner haben wir hier... Was ist das überhaupt für ein Gegner? Wieso können wir jetzt, den Gegner da jetzt, nicht einsehen? Ich habe keine Ahnung, was für ein Hauptgegner es jetzt sein soll, wenn ich ja sagt, dass ich anklicken kann. Aber was soll's, denn das werden wir doch irgendwie jetzt auf die Reihe kriegen, würde ich mal sagen. Keine Ahnung, was für ein Hauptgegner es ist, aber... Ach, ein Dalahan. Okay, da bin ich jetzt nicht rechtzeitig aus... gewichen. Aber egal, innerhalb von 4 Minuten. Kriegen wir den doch auch locker erledigt. Allerdings habe ich jetzt in dem Zusammenhang auch viel zu... selten gegen den gespielt. Ich habe den Spezialkampf 1 gegen den Dalahan. Haben wir jetzt abgeschlossen. Dann gibt es jetzt sicherlich noch einen zweiten Spezialkampf. Unsere Helden bestehen den ersten der Spezialkämpfe, aber sie können sich noch nicht auf ihren Lorbeeren ausruhen. Die zweite und finale Runde wartet auf sie. Tja, da bin ich jetzt mal gespannt. Zweite finale Runde gegen einen Golem. Okay, das läuft, jetzt wirklich, nicht gerade. So gut.
Naja, so oder so. Ja, so oder so habe ich den Kampf gewonnen. Keine Glanzleistung. Aber ein Sieg ist nun mal ein Sieg jetzt. Und darauf kommt es jetzt immerhin an. Also können wir dann jetzt sagt wiederum auch das Finale von Kapitel 6 in Angriff nehmen, die Weltversammlung. Und dann beginnt sagt leider auch das finale Kapitel Nummer 7. Aber wir haben immer noch den Tempel der Erinnerung ja zu erledigen. Summit?そうじゃ。 世界中の王や最高指導者たちが一堂に会して世界会議を行うんじゃ。今まで各国の王たちは連携を取らず、そこを魔王軍につけ込まれた。そのため、オーザム、リンガイア、カールの3つは滅ぼされてしまった。だがパプニカの若き指導者レオナ姫の呼びかけで、残る国の王たちはその力を合わせ、魔王軍に立ち向かうことを決意したんじゃよ。レオナにしかできないことってそれだったんだ。サミットはいつどこで開催されるのですか？魔王軍に漏れぬよう秘密にしていたが、もうよかろう。数日中にパプニカのある場所で行われる。わしも今夜パプニカに向けて出航するが、ダイオ、お前たちも一緒に行くかね？だけど、覇者の剣は手に入れ損なっちまったからな。ねえ、サミットに世界中の偉い人が集まるなら、伝説の武器の情報を誰かから聞けるかも。そうか、王様。俺たちはポップのルーラで、今すぐパプニカに戻ります。思い立ったらすぐ行動か。相変わらずじゃの。待ってくれ。ありがとう。君たちがいなかったら、俺たちは全員やられていた。さすがは真の勇者たちだ。なぜだ？なぜあんなにかっこよく大活躍したこの僕の功績について誰も触れようとしないのだ。みんな、どうして言ってくれないのだ。僕が、この僕が。これ、予算かみっともない真似は。なんだと？この幽霊小僧め、お前なんかに偉そうに説教される筋合いはないわ。まだわからないの？その人はブロキーナ老師よ。このじいさんが武術の神様？老師、なぜこんなことを？お前たちの上達具合が気になってな。老体に鞭打って紛れ込んでいたのじゃ。まさかあんなことになるとは思わなんだが。まあ、結果的にマームの修行の成果が見られてよかったよ。お前もいい勉強になったじゃろ、チュウ。わしに拾われてから3年。ちっともお前が上達しなかったのは、変に格好ばかりつけとったからじゃ。だが土壇場でなりふり構わず放ったお前の技は、今までにない威力があっただろう。一つ成長したな。根津子よ、おめえも立派な英雄の一人だぜ。根性だけなら、気候がロモス一だ。こういうものさ、チュウ。名声は後からやってくる。最初から求めてはいけない。ロシー！いい師匠じゃねえか。じゃ、行くか。ロシー、僕もマームさんたちと一緒に旅に出ようと思います。いいよ、大君たちがいいって言うのなら。では、お世話になりました。待ちたまえ、君たち。どうしてもというのなら、この僕の力を貸してあげるよ。ルーラ。待って、待ってよ。もう、意地悪ね。
老師に言われたことがちっとも身になってねえからちょっとからかってやったのさ。でも不思議なやつだよね、あいつ。あいつを見てるとなんだか人間だとかそうじゃないとかなんて悩んでいた自分がすごくちっぽけに思えてくるよ。そうだな、あんなのが一人いてもいいかな。その後、ポップのルーラでパプニカへ帰還した第一行をクロコダインが出迎える。マームとの再会に喜ぶクロコダイン、そして新たな仲間チウの紹介を終え、クロコダインはダイたちへレオナや各国の王たちが集まるサミットの会場パプニカ大礼拝堂を示す。人間たちが協力し合い魔王軍へ対抗しようと模索する中、また新たな脅威も迫るのであった。Ja, durch erlangt neue Erinnerungen wurde eine neue Etage im Tempel der Erinnerung freigeschaltet. Du kannst jetzt bis zur Etage 13 fortschreiten. Ja, nett. Das letzte Kapitel des Spiels. Das kann ja heiter werden jetzt. Tja, aber als nächstes müssen wir, sag, nach Landkirk reisen. Pops Heimat. Wo dann natürlich, sag, auch der legendäre Waffenschmied Lon Beruk aktuell Haus. Aber all das sehen wir sowieso ja noch. レオナがサミットを企画していることを聞き、パプニカに戻った一行。レオナは世界中の国の指導者を呼びたかったが、滅んだ国のうちリンガイア王国のバウスン将軍を救出できたのみだという。ダイはサミット参加者の中に伝説の剣に詳しい人物がいないか尋ねると、テラン王フォルケンの名が上がる。ダイたちはパプニカに到着していたテラン王に謁見する。テラン王は覇者の剣に使用されているオリハルコンは神が作ったとされ、わずかな量だけが人間に与えられたのだと話す。それゆえオリハルコンで作られた覇者の剣より強力な剣はこの地上にはおそらく存在しないとダイたちへ告げる。せめて他の強力な剣はないかと問うダイ。テラン王は占い師であるメルルを呼び、ダイの目的のものを探す占いを依頼する。占いで導き出された言葉はランカークス。それはアバンの弟子になるため家出したというポップの故郷の名であった。てごめんね、無理やり付き合わせてしまって。あなたがいれば力になってくれると思ったから。いえ、私もぜひ皆さんに協力したかったんです。よかった、優しくて温かい人ポップさんが好きになるわけね。なかなかいいところじゃんか。ちっちゃい村だぜ、何一つ変わっちゃいねえ。店はこの先だ、俺はここで待ってるからな。本当に来ないつもり？親父と会ったらヤバいんだって。あの女の人、武器屋の人かな。母さん！ポップ、ポップなの？え、ああ、ポップ母さん、ごめん、ごめんよポップのやつ、本当は会いたくてしょうがなかったのね。親父、あなた、ポップが帰ってきたんですよ。ポップ親父。勝手に家を出てったきりで1年以上も音沙汰なし。
今さらどの面下げて帰ってきやがったんだ。ギエー、おじさん落ち着いて。お客さんが一緒とは知らず恥ずかしいところを見せちまったな。しかしうちのバカ息子が勇者の手助けをしていたとは信じられんよ。ポップのおかげで俺たちはこうして生きていられるんです。それでおじさん、さっきの話ですが。ああ、伝説の剣ね。俺の店にそんなものはない。だがロンのところになら何かあるかもしれんな。ロン、最近知り合った魔族だよ。親父、その魔族ロンベルクっていう名前じゃないのか。ああ、そうだが、ヒュンケルから聞いたんだ。奴の魔剣や魔装を作った魔界最高の名工の名前が確かロンベルク。そいつに頼めばどうかな。森の中に隠れるように住んでいてな、人に会うのが嫌いなんだよ。Tja, daher gehen wir jetzt erstmal in den Wald. Eine klitzekleine Reise. Ein bisschen weiter entfernt als erwartet. Aber hier werden wir den Handwerksmeister Lon Beruk treffen. Kairi! Ich habe nie wieder die Kiai und die Waffen zu machen.ましてや世界最強の剣などと夢みたいなことを。そんな、あなたが最強の剣を作ってくれなかったらもう頼る人はいないんだ。俺の興味は自分の作った武器がどれだけの威力を発揮してくれるかだけだ。ところがどうだ、最近はろくな使い手がいない。どんな強力な武器も持ち主がバカじゃ飾りみたいなもんよ。その辺に転がってる剣、坂台稼ぎに作ったものだが波よりはマシだ。くれてやるから持って帰れ。波よりマシじゃダメなんだ。あなたの鎧の魔剣ですら一撃しか俺の力に耐えきれずに消滅してしまった。お願いします、あの魔剣よりも強い剣を作ってください。でないと神魔合流剣に打ち勝つことはできない。何、神魔合流剣だと？あの剣と戦ったのか。結果はどうだった？相打ちだった。相手の剣も折ったけど、でもこっちは剣が消滅しちゃったんだから負けかも。折った、俺の剣で神魔合流剣を折ったのか。いいぞ、そいつはすごい。おいロン、どうしたんだ。これが喜ばずにいられるか。神魔合流剣こそ神が作ったと言われる地上最強の剣。この俺が100年以上も追い求めてやまなかった究極の武器だ。それを強度的に劣る金属で作ったあの魔剣で折ったんだからな。大した坊主だよお前は。持ち主がお前なら地上最強の剣ができるだろう。同じ材質で俺がお前のために作れば必ず神魔合流剣に勝てる。お願いします、早く。慌てるな、同じ材質と言ったろ。神魔合流剣と同じオリハルコンだ。オリハルコンを見つけてこい。なんで振り出しに戻っちまった。でもオリハルコンさえ見つければいいんでしょ。なもん、そう簡単に。ん？覇者の冠！ロモス王がオリハルコンでできてるって言ってたな。デルムリン島だ。じいちゃん、あれ、あれどこ？俺の覇者の冠！いきなりなんじゃ、奥のどこかにあるはずじゃが。どこだ？片付けていかんか。ごめん、急いでるから。大君、ロモスの王様、この覇者の冠武器に変えていいですか。オリハルコンの剣を作るんです。それはすでにお前のものじゃ。
世界の平和のために役立つ武器として生まれ変わるのに何の異論があろうか。ありがとう王様。ベンガーナ国の船入港します。あんな目立つ船で。レオナ姫、あなたの呼びかけに応えて出陣したよ。ベンガーナ王、行動は秘密裏にとお願いしたはずです。あのような軍艦で来られては。それにあの武器は何じゃ。戦車だよロモス王、我が国が誇る精鋭戦車部隊だなあアキームよ。はっ。我がベンガーナ戦車部隊は世界最強の陸軍と自負しております。これからは兵器だよ。大砲の前には剣も魔法も無力だ。サミット、世界会議とはつまり我が軍がどう魔王軍を攻めるかの作戦会議であろう。どれ、会場はどこだ。こちらへ。王の中にもあまり感心しない者がいるようだな。クロコダイン、こんな時に悪いんだけど俺たちは。心配せずに行ってこい。パプニカには俺もいるし、ま、あいつらもいることだしな。じゃあポップ、もう少し休ませろ。何回ルーラで飛んでると思ってんだ。Tja, gut, dann als nächstes die Ankunft von Schloss Dämonenfels. Das ist jetzt sowieso der Auftakt der letzten Schlacht in der Hauptstory. Do? 勇者の剣。相変わらずだよ。冠を炉にぶち込んだっきり。まだじーっと大の手を見ている。昔人と武器は一つだった。人は強き武器に恥じぬよう努力した。強き者がいるからこそ武器も日々進歩した。今はどっちもクズだ。だがお前なら今一度最強の人間と最強の武器が合わさった姿を見せてくれるだろう。ジャンク、手を貸してくれ。こいつは大仕事になる。ロンが取り憑かれたみてえに剣を打ち始めた。手伝いは俺がするから、奴の集中力を乱すな。何でもこの剣は大君のために作られる新たな命なんだそうだ。だから波の武器を作るようなわけにはいかんらしい。だから大の手をずっと調べてたのね。剣を振るうことになる大の手を。真の武具は持ち主を選ぶっていうもんな。分かったよ親父、頼むぜ。お前なんぞに言われるまでもねえ。お、どうしたんだお嬢さん。見える、見えるんです。何か巨大な影が。恐ろしい、恐ろしい力です。このままではパブニカが滅びてしまう。ベンガーナを何度も言うように、世界の国々の武力が一つに集まらねば魔王軍には勝てぬ。そのためにわしらはこうして集まったのじゃぞ。その主力は我が軍だろう。安心して任せろと言っておる。ベンガーナ王、我らリンガイアも城塞王国と呼ばれた強国でしたが、魔王軍の潮流軍団によってわずか1週間で滅ぼされてしまったのです。あの強さ、恐ろしさは戦った者しかわからない。失礼ながら帰国が未だ健在なのは敵の戦力が本腰ではなかったというだけのことでありましょう。無礼だぞバウスン将軍。世界一と謳われた我が軍の戦力を知らんのか。ダメだわこんな調子じゃ。せっかく開いたサミットだというのに。見ろ、あの最新鋭、世界最大級の軍艦を、あの最強の戦車部隊を。
魔王軍がいかなる軍勢を率いてこようが、びくとも。Doch, doch, das kann sehr wohl sein. Ich präsentiere Schloss Dämonenfels. Eine gigantische, bewegliche Festung. Ano kao wa Kiganjo. Hunkel no suisatsu wa atattei ta. Kiganjo wa sore zitai ga kyodai naru majin tomo iu beki idou yousai datta no da.おい、なぜあんな巨大な敵が接近してくるのに気づかなかったんだ。それが海の上に霧が出ていたので。霧だと、まさかミストバーンか。ベンガーナの船、ハドラーの睨んだ通りか。世界の首脳陣がこのパプニカに集まっている。バーン様に盾つこうとするアリどもめ、いぶり出し踏み潰してくれるわ。Tja, und damit würde jetzt eigentlich auch der große Kampf beginnen. Im Hafen von Papnica. Wo dann jetzt natürlich erstmal Pop und Co. auch wieder angekommen sind. Schloss Dämonenfels. Tja, Stoppen des Dämonenschlosses.Wird allerdings jetzt auch nicht gerade so einfach werden. Kitto, was ist das hier? Zehn Metz, das ist der Kutter, der Mokte. Kono Kaini no Koto, steht in der Wahl. Akim! Sensabutai no Skio Tore! Waga Bengana Gun no Sin no Chikara o Misete Yarnoda! Sensor Makin! Anna Iwano Katamari Nado, Konagonani Stierua! Ikso!待て、あれはただの岩石の巨人ではない。祈願城といって魔王軍の総本山とも言うべき要塞なのだ。まともに戦っては無駄死にするだけだ。国王陛下、ベンガーナ軍の進化を見せようと言われた。勝敗はどうであれ、我らは世界の先陣を切って戦う勇気を見せねばならんのだ。いけすかぬ男と思っていたが、やつもやつなりの忠誠心を持っている。なかなかの武人よ。死なせたくはない。クロコダイン、待たせたな。やっと完成したぜ。伝説の武器の命とも言うべき魔法玉が無事だったんでな。パプニカの金属で新しく作り直してやったんじゃ。名付けて帰ってきた真空の斧のマーク2じゃい。かたじけない。これさえあれば100人力よ。頼んだぞ。わしも追って駆けつけるからな。あ、ダメだわ。まだおばあ様のようにうまく水晶玉を扱えなくて。もう十分だぜ。一目で分かったよ。とんでもねえのが来やがった。戻ろう、パプニカへ。待て、忘れたのか。この剣はお前のために作られている。いわばお前のためにこの世に生を受けるのだ。波の武器とは違う魂があるのさ。剣がお前の魂と呼応し主人として認めた時に地上最強の力を発揮する。だからお前はこいつの生まれる様を見届けなくてはならないんだ。剣を振るう者の心の声が必要なのだ。その心の声がなければこいつはただの武器になり下がってしまうだろう。ロンベルクは命を懸けているわ。この最強剣を生み出すのにはきっと私たちには計り知れない神がかり的な力が必要なのよ。よし、ダイはこの場に残れ。そして剣を完成させるんだ。その間、魔王軍は俺たちが防ぐ。あんなバカでっかい敵、
みんなで力を合わせなきゃ勝てっこないよ。だからこそお前は残るんだ。ダイ、奴らは世界中の王様を一気にぶっ潰そうとしてんだぞ。今こそお前の勇者の剣が必要なんじゃねえか。俺たちじゃ時間稼ぎも務まらねえと思ってんのか。ここまで生死を共にした仲間にそらねえだろう。任せといて。みんな、そういうことだ。今は俺たちに任せておけ。はあ、さっきの俺のセリフかっこよかったよな。あそこまで行っちゃもう逃げられねえぜ。あんなバカでけえ敵とやり合うなんて、今度こそ殺されちまうかも。畜生。なんだあいつ、ビビっちゃってますぜ。マムさん、大丈夫なんですかね。平気よ。ポップは一見頼りなく見えるけど、どんな苦しみにも恐怖にも必ず打ち勝ってくれる人だわ。今までもずっとそうだった。ビビっててもしょうがねえ。出たとこ勝負だ。親父、少しはロンベルクの役に立てよな。うるせえ。てめえこそ皆さんの足を引っ張るんじゃねえぞ。命あってこい。じゃあな、行ってくるぜ。ルーラ。また行ってしまったのね、ポップは。ああ、だがな、あんな真剣な目をしたポップを俺は初めて見たよ。いつの間にか男の目になってやがった。あの子が出て行ってしまった時にはアバン様を随分お恨みしたけど、今は感謝しよう。あいつを一人前の男にしてくれた人に。